呪術規定に基づき、虎杖悠仁、お前を呪いとして払う。今喋ってんのか呪物か虎杖かもこっちは分かんねえんだよ。五条先生、どうしてここに。いや、で、見つかった。ごめん、それ俺食べちゃった。マジマジ。本当だ、混じってるよ。ウケる。じゃ、10秒だ。10秒経ったら戻っておいで。大丈夫、僕最強だから。めぐみ、これ持ってて。この人、土産買ってから来やがった。人が死にかけてる時に。土産じゃない。土産とは。生徒の前なんでね、カッコつけさせてもらうよ。時代でも厄介なものだな、呪術師は。そろそろかな。乗っ取れない、この虎杖とかいう構造。驚いた、本当に制御できてるよ。それで済んでるのが奇跡だよ。これで目覚めた時、宿儺に体を奪われていなかったら、彼には器の可能性がある。彼をどうすべきかな。死なせたくありません。市場？市場です。何とかしてください。君、死刑ね。階層と展開が合ってねえんだけど。いやいや、頑張ったんだよ。死刑は死刑でも執行猶予がついた。今すぐじゃねえってことか。そう、これは君が食べた呪物と同じものだ。全部で20本。見ての通り、これは壊せない。それだけ強力な呪いなんだ。そこで君だ。え？君が死ねば中の呪いも死ぬ。今すぐ君を殺せと騒ぎ立ててる。でもそんなのもったいないでしょ。宿儺に耐えうる器なんて今後生まれてくる保証はない。君には今2つの選択肢がある。今すぐ死ぬか、全ての宿儺を見つけ出し取り込んでから死ぬか。